問がある方はお願いします。毎日新聞の毎日新聞の井上です。はい、昨日発表された万博協会が発表したの防災意識だとについてお伺いします。はい、熱中症ですとか水害地震と、うん、各種にわたって、計画を発表して、今後市府市と連携してですね、実際のマニュアル作りに入っていくというふうに伺ってますが、市長としてはどの点、その連携するにあたってどの点をですね、ポイントというふうに捉えていらっしゃいますでしょうか。はい、昨日まず防災の実施計画ということで基本計画を示した上で実施計画が示されたところです。で、こういう、災害が多い国ですから有事の際に災害をそれぞれこう風水害地震等のシミュレーションを分けまして、有事の際とあと平時からは危機管理センターを常設して対応にあたって、有事の際は一定の基準に基づいて災害対策本部を設置すると。でもしその夢島からの退避が不可能な場合は一時滞在施設や備蓄の食料のことについても協議が進んでいますので、大阪は大阪としてこの後も訓練もありますし、日々この防災のやり方、避難所のやり方等は普段のこれ見直し協議を進めてますので、有事の際にどういった形で当該に例えば避難されてその方々をどう送り届けていくのかといった、こう路地というかそういった面や防災の備蓄の食料についてはこれ知事からもあったかと思いますが、府市で30万食としっかりキープしながら有事の対応に備えていきたいと思います。協議事項は多分多岐にわたりますので、それぞれ の担当の方でこれから協議が進むと思いますが、万博開催中に大きな災害があったときに夢島から退避される方をどうスムーズにこう避難するのか避難させるのかといった路地の面等を含めて協議をしていきたいと思います。船を代替で使うという案が出てますけども、これについてはどのように進めていきたいというふうに市長考えますか。船についても中型の浮き桟橋や小型船の浮き桟橋、また夢島にはターミナル、今物流の物流コンテナの機能もありますので、こういうポートの機能を生かしてですね、必要な船舶をちょっと調整の上当該に人を運べるような流れについても、これは検討されるべきだと思いますので、どこについてどうこう人を誘導していくのかといったことを、細かいこともおそらく事務的にはこれ協議が進んでいくと思いますから、このあたりはしっかり進めまして安心して万博会場にお越しいただけるようにしたいと思います。次の質問をお受けします。はい、はい、実施計画のところで関係を伺ってたと思います。はい、でもおそらくその万博会場がこう被災するとなると、大阪市内のそこが被災状況だと思うんです。いわゆる市職員の方も含めてですね、市役所内部のこう体制作りであったりとかも重要かと思うんですけれども、もちろん夢島の方に市職員も派遣されるかと思いますが、こう市職員の災害時、万博にこう対応するたびにこう、市役所内部のこう職員の対応というか、それをどのようにこう構築していくというか、今後だと考えられるか。でもまさに今おっしゃっていただいた通り、夢島だけで災害が起きるわけではないので、それは台風にしろ地震津波にしろ発災した場合は当然大阪市内にも大きな影響が出ている状況にあろうかと思われます。ですのでその点の防災災害対応本部の在り方については計画に基づいて進めていくことになると思いますが、今回新たにその夢島内の万博期間中 そのアクションプラン実施計画が示されましたので、じゃあ島外からその島内から島外に避難されてくる方がもしいらっしゃった場合は、被災している大阪市内の状況の中でどのようにこのそれをまたキャッチして避難をしていくのかといったオペレーションは考えることが重要だと思います。なお組織体制については大阪市も当然配属されているそれぞれのポイントで防災に当たるかと思いますし、
当然ですが、こう夢洲もあの大阪市内ですし、これはあの市の職員も配属されているそれぞれの職場において、あの対応すべき災害対策本部等にの指示のもと動くことになるのかなと思います。地区の関係で、まあ、30万食という話に先日知事の方から来ましたけど、はい、これは少なくとも30万食なのか、それとも、まあ、もしこれ以上増やせるのであればさらに増やすことを検討したりとか、他の地区以外にですね、こう今その都市としてこう備えていくという、まあ、地区の食料になって備えていくのも何かこうお考えがあれば。いや、今のところもう60万食、不死で30万食ということで聞いております。でこれはの一定の基準に基づいて計算されていて、で、大阪府市で、合わせて30万食を配備するという計画ですので、まずこれにのっとって進めていきたいと思います。その他の備蓄物資については、現状どうなっているか、あの協議しているかもしれませんが、すいません、ちょっともしあれだったら局の方に確認いただいて、僕ちょっとそれレクもらったかもしれないですが、ちょっとすいません、失念しました。市計画に合わせて、おそらくの市の地域、防災計画などどうですか、改定する部分出てくるのかもなと思うんですけど、うん、まあ、その前にその南海トラフのことも認知情報もありましたけど、合わせて何かその市としてこう災害対策変動改定を、まあ、使ったり重要なこう企画になる、もしくは日程が決まっていれば、まあ、今時点で特に日程は決まっていないので、あの必要な修正があれば、修正や追加事項があれば都度対応していくことになろうかと思います。ただあの重ねてになりますが、何かあの今年に入って、まあ、あのしんどい能登 の地震なんかもあって、まあ、大変な状況にはなっておりますが、今のところその南海トラフが発災した時の被害想定が増えたとかいうわけではないので、そのあのマグニチュードや被害 その振動のレベルが増えたといったわけではないので、その点はこれまでに基づいて、まあ、冷静にかつあの避難所の課題等も今回指摘されましたので、あの避難先での対応については鋭意協議を続けていきたいと思います。